ビートルズを賞味することは人生を賞味することだと。人生を賞味することもビートルズを賞味することだと。ビートルズアンソロジーっていうタイトルで6時間に及ぶテレビスペシャルとして放送されて、そこに陽子さんから渡されたジョンのデモテープに他の3人が重ねることが決まったって報じられたんですよ、大々的に。でその時曲名まで報じられて、フリーアズアバードリアルラブ。フリーアズアバードなんですけれども、そのジョンの歌詞がまたね含みを持たせてるんですよ。その鳥のように自由に、それは2番目に大切なことって言ってるんですよ。それ何か明かしてないんですよ。こんにちは。ビートルズ大学学長の宮永正隆です。いや、イマジン大学これまでも拝見してたんですけども、こういう感じで撮ってらっしゃるんだなっていう、なんかファンとして感無量です。見ていただいてありがとうございます。はい、よろしくお願いします。いや、ビートルズの賞味法、そもそもビートルズ大学っていうのはこの私宮永のビートルズ評論活動、ビートルズ啓蒙行為の総称なんですよ。だからそのビートルズをどう味わうかという、そういうことを辻説法のようにですね語ってきて、もうそれが新宿の歌舞伎町のロフトプラスワンっていういわゆるサブカルチャーが毎晩最前線としてふつふつと起きている。例えば昨日はリリー・フランキーさんの回だとか、明日は工藤官九郎さんとか、明日は岡田敏夫さんとか、そういうサブカルの最前線が起きていたライブハウスで、起きているライブハウスでですね、ビートルズを取り上げたかったんだけど誰に頼めばいいかわからないというのがそのロフトプラスワンのプロデューサーの長年の悩みだったんですよね。それである時私に依頼をくださって、それが2003年ですかね。でそこでビートルズ大学っていう名前のトークライブが始まったということなんですけれども、ビートルズ大学で提唱していることの一つに、その知識やコレクション自慢はもう何の意味もない時代が到来したっていう、そういうことなんだって言ってるんですね。つまり各自がインターネットに直結してる、各自が図書館に直結してる時代、そんな自分はビートルズ本何冊持ってますよとかは何の意味もないんだと。それはコレクションも同じだっていう意味なんですけれども、そういう知識とかコレクションはツールであってゴールではないんだと。じゃあ真のゴールは何かっていうと、それらを集めたあなたはどうビートルズを賞味するのかっていうことなんですよ。ひいてはビートルズを賞味することは人生を賞味することだと。人生を賞味することもビートルズを賞味することだと。というのも、例えば中学生の頃にビートルズを聴いてたあの時と違って大人になっていろんな悲しいこととか辛いこととかもいろいろ経験して、あの時ポールはこんな心情だったからこの曲ができたんだとか、中学生の頃よりも格段に深く味わえる自分がいるっていうのはどなたも気づいた体験だと思うんですよ。だからこそ人生を賞味することもまたビートルズを賞味することなんだと提唱してるんですね。でビートルズで今日ここにお招きいただいて、私なりのそのビートルズ賞味法、ビートルズの味わい方を語らせていくに際して、どういうテーマを語ろうかなと思った時に、
やっぱり私としては重要なのはフリーアズアバード、リアルラブ、そして Now& Then にまでつながるビートルズの再結成、それについては何としても私なりの賞味法を語らせていただきたいと思いました。まずフリーアズアバードなんですけれども、これはまず1994年にロックの殿堂、ロックンロールホールオブフェイムという、そこにビートルズとしてはもうそれ以前にもう殿堂入りしてたんですけれども、ジョン・レノン個人として殿堂入りすることになって、でヨーコさん、ヨーコの未亡人とそのジョンとヨーコの間の一粒種のショーン・レノン君、その2人が出席して、プレゼンターがなんとポール・マッカートニーなんですよ。でヨーコさんとポールがハグして、もう世界中の外伝が歴史的抱擁とか歴史的和解っていう見出しで配信したんですよ。でまあこれに関しても例えば挨拶とかで陽子さんなんかもその英語で挨拶して、やっぱりその結局のところビートルズはビガーザンブッダでしたとかって言うんですよ。で笑わすんですね。それは66年にそのジョン・レノンが本当の文脈とは全然違う意味で、もう今の若者はキリスト教離れが激しいよと、みんなもう今の若者たちにとってはキリスト教よりもビートルズの方がよっぽど人気があるくらいだっていうのを長い文脈の中で言ったのを拡大解釈して、そこからだいぶ経ってからアメリカの戦場的なティーンエイジ雑誌がそんな見出しを、ビートルズはキリストよりも人気があるとジョン・レノンが言ったとか、大々的なビートルズ排斥運動が起きたり、そんなんじゃないのにっていう本岩とか、そんな事件があって、それは有名なんですけど欧米では。それをもじってとどのつまりビートルズはビガーザンブッダって言ってドーッと表したり、いろいろそういうスピーチもあったりしたんですけれども、でそのジョンの殿堂入りの式典が終わりました。でその後にヨーコさんとポールで記者会見を行って、その時にビートルズのドキュメンタリー作品を作ることになっているっていう制作発表したんですよね。でメディアたちの前でヨーコさんが、これはジョンが生前録音していた遺作のデモテープですと、これをそのビートルズのドキュメンタリーに自由に使っていいわってポールに手渡したんですよ、メディアの前で。でそういうビートルズのドキュメンタリー制作されるっていうこともバーッと報道されたと。でその時に私は新聞記事のスクラップサービスっていうのを有料でずっと頼んでた時期だったんですけども、英字新聞とかも含め今言った通りのことを報じてるだけだったんですね、メディアは。でも私はわあ他の3人が重ねるんだって直感したんですよ。でもどのメディアも一切そこまで推理してなかったんですね。でそこからしばらく時は流れ、アンソロジー、ビートルズアンソロジーっていうタイトルで6時間に及ぶテレビスペシャルとして放送されて、そこにヨーコさんから渡されたジョンのデモテープに他の3人が重ねることが決まったって報じられたんですよ、大々的に。でその時曲名まで報じられて「フリー・アズ・ア・バード・リアル・ラブ」って書いてあって、で私はジョンのその未発表のデモテープをいろいろと流出したのをまとめたコレクターとか研究者だけが入手するプライベート版っていうのまで長年にわたって収集していたので、フリー・アズ・ア・バード、リアル・ラブはそもそもジョン・レノンの歩みをまとめたドキュメンタリー映画で蔵出しされてすでに発表されてたんですよ、ジョンがアコギで歌ってるやつが。フリー・アズ・ア・バードあるかなっていろいろ CD ラックのそういうロスト・レノンテープス的なそういうの見たらあったんですよ。そこだけ神々しく光って見えましたよ。で早速それ聞いたら、
寂しげにジョンがニューヨークのダコタアパートメントの中でピアノで弾き語ってる、自分のメモ代わりですから、別に音質も何にも関係なくモノラルでカセットテープで撮ったやつなんですけども、うわー、この曲調例えて言えばノーウェアマンとかビコーズとかみたいに3世でハモりそうな曲じゃんってワクワクしたんですよ。で95年11月にビートルズアンソロジーが発表されて、それはアメリカの ABC テレビが巨額の契約金払って3夜にわたって放送する。そこにこのビートルズの再結成した新曲「フリー・アザー・バード」が入るから、その放送までに漏れたりしたら大変なことになるっていうんで、その放送の翌日全世界でそれが収録されたビートルズアンソロジーの CD が全世界同時発売されるってなったと。でリンゴスターなんかはそのコメントのとかで、事前のコメントでこれはエレクトリカルリユニオンだと、電気的再結成だとか、リンゴいつも粋な表現するんですよね。でそうやって言ってたと。で世界各国でそのアメリカとオランダと日本、その3カ国でだけプレスされて世界中にその CD が行くっていうんで、日本の当時東芝 EMI の森俊一郎さんというビートルズ担当の方はですね、英国の EMI レコードに行ってマスターテープを預かって、その時にその EMI の偉いさんから「これを帰り道でもなくしたら君の人生はこれで終わるよ」って冗談半分で言われたっていう、そういうことまで森さんからもお聞きしましたけれども、まあまあそうやってだから一斉にその東芝 EMI の御殿場のプレス工場から何台ものトラックがバーッと深夜に出発するのも当時の日本のニュースで報じられたりしましたよ。でいよいよ世界中が聞くんですけれども、これねやっぱビートルズ的だなと思うのは、ポールがそのビートルズアンソロジーっていうのはビートルズ最古の音源から始まって CD2 枚組みかける3セットでビートルズの最後までをレアトラック満載でやる CD のプロジェクトでもあったんですけれども、それの1作目の1曲目に「フリー・アザー・バード」入れたんですよ。ポールは粋なこと言って、だってみんなこれが一番早く聴きたいだろうと思ってねって、これがビートルズ的なんですよね。だから「フリー・アザー・バード」こう始まりました。そしたら今までピアノだけだったジョンのあれがですね、リンゴのドラム、ジョージのエレクトリックギター、そしてジョージとポールのコーラス、もちろんリンゴのドラム、うわーこういう形なんだと。でカセットテープだからジョンのボーカルとかも音質とかがそのクオリティ的にクリアじゃないんですけど、それはそれでエフェクトみたいな感じをかけたボーカルみたいにうまいこと仕上げてたんですよね。でこのフリー・アザー・バードを鳴り終わってから一気にビートルズ最古の音源、 EMI レコードがオークションで落札したもうそういう最古の音源、クオリーメンっていうビートルズの前身時代の自分たちで街のそのダイレクトカッティングしてくれるとこで録音した本当にバディ・ホリーの曲のカバーとか、そういうようなものから始まるっていう。だからここまですごい世の中的な位置づけも、こんなすごいバンドが出した再結成の音楽、そこから一気にシューッと最古の音源になって、こっから始まりますよっていう仕掛けなんですよ。でその「フリー・アザー・バード」なんですけれども、そのジョンの歌詞がまたね含みを持たせてるんですよ。その鳥のように自由に、それは2番目に大切なことって言ってるんですよ。それ何か明かしてないんですよ。明かしちゃったらみんなそうかって思うから、それぞれにこう投げかけることで一人一人が考えるきっかけを与えてくれてるんだと私は思うんですね。でこれ私なりの解釈はあるんですけれども、それを今言っちゃったら
これを見てる人もああなるほどねって思って、手品とかもそうなんですよ。手品ってあれだけ不思議って思うときめきを種を明かしたらなんだってみんな急に言うんですよ。あれだけ不思議と思ってた自分を忘れて。だから手品愛好家も含めてアマチュアも含めて鉄則はどんなにお願いされても種は明かさないっていう、それができるようになったら本当に川を渡った本当にマジックをする人たちの側に立ったねっていうことなんですけれども、まあ話はそれましたけれども、その前に陽子さんは前衛アーティストですから、いろんな形で自分のアート作品っていうのを発表していて、ある時はポエムみたいな感じでとか、ある時はインスタレーション、いわゆる陳列する形でとかあるんですけれども、We are all water っていう作品があるんですよ。それはいろんな瓶の中に水が入ってて、その水は瓶によって量が違ったりもするんですけど、で名前が書いてあるんですよ。無名の街中の人の名前もあれば、歴史上の人物とかヒトラーとかマリリン・モンローとかいろんな名前が貼ってあったりして、それだけなんですよ、飾ってある。これは私の解釈だと、自分たちは期間限定の肉体っていうのを伴っていて、この肉体が経年変化でボロボロになった時に、この中身の私たちは大海に帰って全部みんなと一緒になるんですよっていう、そういう意味だと読み解いてるんですよ。だからユングの集合無意識に通じる、そういうことですよね。実は期間限定でここにそれぞれ個別になっているだけでっていう、だからそれだと思うんですよね。つまり肉体を持っているからこそ、感じられる温かさとか美味しさとか、もちろん苦い痛い熱いとかも苦痛も含めて期間限定の楽しい思い出なんですよ。っていうような意味で、鳥のように自由に、それは2番目に大切なことっていう、1番目は私は存在することではないかと思うんですね。だからジョン・レノンの歌もこれ歌い回しですけど、Free as a bird, it's the next best thing to be ってbe とも聞こえるし、next best thing to being とも聞こえるんですよ。っていうような解釈があると、そうなると確かにジョージ・ハリスンなんかもリビング・イン・ザ・マテリアル・ワールドなんていうタイトルのアルバムをビートルズ解散を発表したんですけど、それなんかは長年この物質社会っていう批判、ジョージなりのシニカルな批判だと何十年もみんな思ってたんですね、ファンも。それが後年すごい下手すりゃ90年代から20世紀に21世紀に入ってからジョージ本人が、あれは実は体とか肉体を伴ってこの世界に生きているっていう、そういう意味なんだと。魂だけで宇宙にいるような状態じゃなく、肉体を持ってこの社会にいる、そんなフェーズっていうような、そういう意味なんだって言ってる。やっぱそういう概念やっぱあるんだなと、メンバーたちの中にもと。だから存在することっていうのは大事だっていうのがあるけども、それはさらに深くいろいろ考察というか試作するならば、肉体を伴っている期間限定のこれだけが存在するってことですらないんじゃないかと。というのもさっきの We are all water と同じで、ジョン・レノンと私たちが呼んでいた魂は今宇宙という大海に帰ってるけども、我々もいつかそこに行くんだと。だから全然これ寂しくないんだよっていうようなことを、もう亡くなったジョンの声で歌ってるものすごい作品なんだなというのが私なりの読み解き方なんですよね。だからコード進行がどうとかメロディーがどうとか、そんな低レベルのことじゃなく、ある偉大なバンドがすごいメッセージを発信したんだなと私は
深く味わってるということの、こんなもん数学でも何でもないから正解なんてないんですよ。でも私はこう味わいましたという共有であり報告なんですよね。それがビートルズ大学なんです。フリーアザーバードにさらに言うべきポイントがあるとすれば、ジョン・レノンがデモテープの段階でここの部分の歌詞後で考えればいいやってハミングだけしてる部分があるんですよ。そこをジョン・レノンの何を言わんとするかまで理解した上で、ジョン・レノンのジョン・レノンと同等のクオリティでその歌詞を埋められるといえば、世界広しといえどもポール・マッカートニーという男ただ一人なんですよ。アンビリーバブル。お部屋探しはエイブル、エイブル。お部屋探しはエイブルがワンダフル。エイブル。そこがすごいんですよ。で2作目の「リアルラブ」なんですけれども、フリーアザーバードリアルラブプロモーションビデオ作られたんですけど、リアルラブプロモーションビデオが絶妙に歌詞とシンクロしてすごい作品なんです。これはこれで、例えばジョンが最初に歌うのは「All my little plans and schemes」って「All my little plans and schemes」って、スキームなんて今でこそ一般的に日本のビジネスでも使ってますけど、この95年96年発表された時にはスキームなんてもう日本人誰も日常使ってない言葉でしたよ。だから僕のちょっとしたプランとか企てとかっていうのは、今ではもうみんなが忘れ去った夢みたいなもんだったけども、僕はずっとそれを思ってたんだ。それはつまり君たちを待ってたんだって歌うんですよ。そこに4人の顔がこう映るんですよ。だからビートルズ再結成っていうもう夢、それがジョンが80年の12月に射殺されてもう永遠になくなった。でもなんかビートルズ70年代あれだけ4人が生きてる時再結成ってみんな待ち望んでた、あれもうダメなのかなって言ってたのがこんな形で実現したんだよっていうのを絵で表してるんですよ。その歌詞とシンクロするように。エイブルに来る人っていい顔してるよな。新生活を始める人だからね。俺たちもいい顔で出迎えなきゃな。ああ、はい。お部屋探しはエ